とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日はタワー完全攻略ですね。やっていきたいと思います。今シーズン、まあ、急げば30分以内で行けるかも、ぐらいですね。難易度は高くありません。では、1階から行きましょう。あ、1階入りましたら、エンチャントですね。追い打ち入れておいてください。やっぱり、追い打ちが入ると火力がね全然変わりますので敵を倒すスピードがぐっと上がります。で1回2回と矢があります。なのでどんどん使っていっても大丈夫ですね。よしということで、これで1回がおしまいです。おお、パンを通した。パンは取らなくていいね。で、1回クリア。次行きます。1回の報酬で、これですね、汚染された種、取っていきます。まあ、序盤の方は、これで敵も倒せますし、まあ、後半になると、これで足止めができるようになるので、なかなか、お得なアーティファクトではありますよね。俺結構好きなんだよな。うん、まあ好みあると思うんですけど、俺は結構この種は好きですね。で、矢は忘れずに取るようにしましょう。OK。あとこれ、クールタイムがね、短めっていうのがいいところ。使いやすい。うん、確か6秒じゃなかったかな。6秒で再使用できるので、すごく使いやすいですね。クリーパーの処理とかにもすごくいい。んで、ここ何もいりません。いきましょう。で、エンチャントね、追い打ちはね、多めに入れていきましょう。多いほどダメージは上がりますので。で、ここめんどくさいんですけども、まあまあ、この乗るのを忘れないようにね、どんどん先に進んでいきます。ミスったりするとね、結構時間がね、かかったりするのよね。よし。で、次こっち。で、よし。はい、じゃあ向こうに行きます。間に合え、OK。よっしゃ。で、OK です。3回クリア。次に行きまーす。報酬は何もいりません。で、エンチャント入れましょう。追い打ちを3ですね。ここも別に難しい敵はいないとは思います。こいつは結構、攻撃力が高いんだけども、まあ、1回だけかな、攻撃力高めのやつっていうのは。よし。で、レイスめんどくさいんで、まあ、できるだけ早めに倒しておきたいところ。OK。追い打ちが入るとね、やっぱね、ダメージが全然違うので、早いっすよね。で、こっち、あと数体倒しておしまいです。はい、4回クリアでーす。まあ、特に、問題なくいけるとは思います。4回の報酬も何もいりません。行きましょう。で、5回も別に難しいところはないっすね。まあ、クリーパーはちょっと出てくるんだけども、よし。種を使ってやれば、問題なく処理できると思います。よし。あと追い打ちが入ってると2発で倒せるっていうのもいいっすよね。よっしゃ。でこの雪ゾンビもワンパンでいける。うん、そこがいいところ。おしまいかな。5回終了。5回の報酬何もいりません。行きまーす。
で俺は最近はまずはここを開けるようにしてます。まあ最後に開けてもいいんだけども、まあ最初に開けた方が若干なりとも早くクリアできるので、まあいいかなって思いますね。よっしゃ。でこの敵は火力が高いので一応注意してください。敵の火力はかなり高そうです。はい、6回クリアです。ここでボーンクラブを取っていきましょう。多分ボーンクラブ皆さん使いやすいかなとは思いますけどね。でエンチャント、まずは追い打ちですね。で働き鉢とガードストライク、これでいいです。危ないなって思う人はガードストライクを2入れてください。まあ、とりあえず1あれば2秒間、ダメージ減少しますので、これは1でもいいかなと思います。うん、他の方に振るようにしてますね。よし、 OK、 いいね。ちょっとめんどくさいけどね。でもまあ逃げるところを足止めしてやって、で追い打ちで倒してあげるといいですね。まあこう蜂がどれぐらい発動するかによって、早くクリアできるかそうでもないかがちょっと決まってくるかと思います。はい、7回クリア。ここでヌストラーマーですね。これずっと着ていきます。やっぱりクールダウンが入ってるヌストはすごく火力が高くなるのでいいですね。ヌストをスパイダーアーマーに変えていきましょう。スパイダーはタワーではものすごく優秀で、エンチャントですね。まずクールダウン、これをね3入れれるようにしましょう。まずここの回で2で、次の回で3ですね。やっぱクールダウンがあるってすごくね有利、ものすげえいいです。よし、2ですらもうねこの種をガンガン使えるので買いやすいですね。オッケー、ガシガシいきましょう。はい、9回終了。何もいりません。ボスですね。このノミが出てきます。プレステ版は、こっち側からなんだけども、あ、下側か、下の方なんだけども、スイッチ上からかもしれません。そこわかんない。多分ねいつもの感じならそれで間違いないかなと思いますね。落として倒しましょう。で落とした後に、エンダーマンを攻撃しだすといいですね。 OK、 弓を打って攻撃2回、それがなベストな当て方かなと思いますね。はい、10回おしまーい。いきましょう。ここ何もいりません。ここでもスパイダーアーマーあるじゃないかと思うんですけども、クールダウンついてません。なので以前取ってた方が強いですね。でここエンチャントでクールダウン3入れてください。そしてタンブルビーとサプライズギフトですね。このサプライズギフトとタンブルビーは、後々また強化していきます。危ねえ、はい、し、まあ、落ち着いて倒せば大丈夫ですね。おーい、すげえ足止めされてた。はい、では行きましょう。まあ、爆発をねもしも食らったとしても大丈夫です。ここは敵そんなに多くないし、まあ危ないと思えば、よし、これがあるんでね、種を使っていきましょう。終わり。サクサクいきますよ。でここでドラですね。ドラはここでしか取ることができないので必ず取るようにしてください。あ、でエンチャント、まずはサプライズギフトですね。サプライズギフトは2で完成です。ポーションを使うと 100% の確率でアイテムを出すことができます。
じゃあこの 100% っていうのが重要ですよね。おお、変なとこにいたな。よし、 OK。 やっぱね、この逃げるタイプの敵は種がものすごく有効。しゃあ、でスパイダーでね、 HP ものすげえ回復するんですね。おしまーい。12回クリアでーす。ここ報酬いりません。でエンチャント忘れずね、タンブルビー2です。であとあと3まで入れましょう。まあ2でもいいと思うんですよね。3だったら 100% 召喚してくれるのでお得でーす。じゃここ、とかね、結構蜂が役に立つのよ。 OK、 いいね。リーパーの爆発をうまく使っていければ、まあ、早く倒せますよね。よし、 OK。 あ、ミスった危ね、思いっきり食らった。よし、んで、おしまいかな。結構ね、ここね、横に隠れてたりするので大丈夫か、大丈夫か。よし、13回クリア。次、ここの報酬何もいりません。いきましょう。でここもまずは、下から俺は取りに行くようにしてます。あまり急ぎすぎてもダメだからね。急ぎすぎてもミスっちゃうので、あまり急ぎすぎないように急いでいきましょう。 OK。 で上戦っていきますよ。来た、よし、サムピー、いいね、よし、オッケー。でこの爆発である程度倒そう。倒せるか、倒せはしないか。よし、いくよ。よし、火力高いんでね、一応注意してください。海のやつは火力が高い。でここ報酬でボーンクラブを取っていきましょう。でボーンクラブにエンチャント付け直します。まずは、俺、追い打ちの方がね、ボーンクラブにはいいと思うんだよね。クリティカルもいいよ。クリティカルもいいんだけども、まあ、追い打ちの方が無難にダメージ出るかな。うん。で、エイリと雷ですね。この3つのセットで、完成です。では、行きましょう。まあ、それよりも何よりも、まずはタンブルビーを、上げなきゃいけなかった。忘れてた。まずはタンブルビーを3にとりあえずした方が、安定します。うん、タンブルビーを入れた後に、よし、次に、火力ですねの方がいいかと思います。 OK、 はい、終わりかな。15回終了。15回は何もいりません。あ、これでいける。タンブルビーを3ですね。確実に召喚できるようになりました。この蜂がいるいないで全然違うもんね。全然違います。まずそのクリーパーの処理をね、あれがものすげえ楽。よし、で敵のターゲットが結構ばらけてくれるので戦いやすい。 OK。 でここはあのエンチャンターがね、とにかく鬱陶しいのよ。なのでエンチャンターをまず倒すようにするといいっすね。終わりかな。はい、16回クリア。次でーす。ここでバージーネスト取っていきましょう。でまずは俺はこっち側から取りますね。いきましょう。
危ない、ああ、暗いそうだった、危なかった。おお、あれ、ちょっと待って。あれ。あれ、消えた。あれ、ちょっと待って。いなくなった。ワープしちゃったね。おお、ワープした。いやー、これやだな。また取りに行かなきゃいけないか。まあまあ、こういうこともあるんでしょう。取ってきまーす。はい、取ってきました。いやー、こういうのが出るとね、時間かかるんだよな。よし、ではクリアでーす。次に行きます。ここ報酬何もいりません。次に行きましょう。んで、商人は防具です。スパイダーが107ですね。107まで上がればもう安心ですね。耐久力はここで完成です。あれ、エンチャント入れていきましょう。防具は、これで完成です。サプライズギフト2でいいですね。でクールダウンとタンブルビーは3ずつで、ボーンクラブ。あと、これを、すべて3にすると、武器は完成っていう感じです。あー、ちょっと待って、いい。思いっきり食らった。まあ、じゃね、そう。しっかり蜂をね、しっかり召喚してあげると、早いよ。よし。で、この逃げるタイプは、できる限り、種を使ってやるといいですね。よし、こっちも逃げるタイプ。よし、 OK。 火力はね、全然ないのよ、種はもうすでにね。でも、敵をね、足止めするスキル、これがとにかく強いので、まだまだ役に立ちます。で、19回ここでね、ハープクロスボウ輝く、これがおすすめです。輝くハープを取っていってください。で、入れたいのは、虚無だね。とりあえず1でいいです。うん。で、あとあと3まで入れれば、OK っていう感じですね。で、ここ、プレステ版は右からです。プレステ版こっち。うん。スイッチ版は、違うと思うんだけどね。プレステ版は、側から倒していきましょう。まあ、あのネクロマンサーからね。で、ネクロ倒した後にエンダーセットをいきます。まあ、一発が結構重いやつなんで、この吹き下ろし、これにだけは注意してください。半分ぐらい持っていかれるので、振り下ろす攻撃には要注意。よし、終わり。20回終了。報酬はいりません。いきまーす。で、ここ俺は、敵がね、湧き終わるまでとりあえずここで潰していきます。戻ってくるのがめんどくさいんで。 OK。 結構ね、こっち側にまだまだ湧くのよね。あー、危ない。よし、しゃ、よし、いいかな。いや、あと1体ぐらい出たような気もするんだけど、いや、大丈夫か、多分大丈夫、戻ってこずにいけそうです。よし、しゃ、逃げるな。よし、いいかな。終わり。いや、終わってない。あと1体いた。まあ、あと1体だったらよかったか。はい、21回クリア。で、愛のメダル取っていきます。ここでようやくね、この種と交換です。
うん、まあ、どっちか悩むとこなんだけどね。 種も全然まだまだ役に立つんだけども、まあ愛のメダルの方が、うん、敵も倒せてお得かな。うん、まあ、その判断はお任せします。これ後半にかけてちょっとね敵が多くなるので、まあ、後半若干めんどくさくなるかな。そんな難しくはないよ。難しいステージはまあ1つ2つぐらいなんですけどね。よし、いきます。 HP 結構削られるんだけども、スパイダーアーマー装備してるので吸収します。十分回復するね。はい、でここも敵が多い。よし、愛のメダル。敵の集合してるところで愛のメダル使ってあげると一気にいけるかな。はい、22回クリアでーす。次に行きましょう。もう少しだね、もう少し。ほんと30回で長い。もう次ぐらいでねボス出してもいいんじゃないかと思うもんね。何もいりません。いきましょう。でエンチャポイント溜まってますね、入れていきます。武器が完成で、あとは、虚無ですね。まあ、最後には変えるには変えるんだけど。よし、 OK、まあ一応クリーパーは注意してください。クリーパーに愛のメダルを使わないようにですね。そこだけ注意。危ねえ、食らってるわ思いっきり食らったわ。タンブルキーでやってやると一番安全かな。終わり。23回終了。報酬何もいりません。これ落石を受けないようにしましょうね。足が速い時はまあ大体大丈夫なんだけど、そうでもない時には落ち出した時に足を止めてあげるとまあまあまあ食らわないと思います。絶対じゃないけど。よし、 OK。 おお、結構矢出てきてくれるな。ありがたい。8いればいいでしょ。あ、ちょっとバジネット使うの早かったな。次使えばよかった。 OK。 んーで強敵がいます。こいつに愛のメダル使ってあげるといいですね。よし、あぶねえあぶねえ、あぶねえあぶねえ、もう思いっきり食らってるわ。で、おしまいか。おー、ちょっと待って、矢が出てる。いや、いらないけど。いらないんだけど、なんかね、矢をたくさん持ってると、報酬が良くなる気がするんですよ。なので、一応取っていきます。報酬いりません。で、エンチャント入れていきましょう。虚無2ですね。で、こんだけ矢があれば、矢を打って攻撃するっていう方法をしていって OK ですね。まあ、矢だけでも倒せるやつもいるんだけども、矢を打って攻撃してあげると確実に虚無の倍率がかかるんでさっと倒せますね。いけ。よし、 OK。雪ゾンビがね、もう鬱陶しいのよ。あー危ない。ちょっと待って、固まっていすぎ。止まるね。いけ、任せた。よし、いいんじゃない。この辺からやっぱ敵多いよね。若干多い。よし、でこの雪ね、ものすごくうざい。
よし。どう？まだこっちいた。はい、25回。敵多いね。終わりです。25回報酬いりません。雷の杖いいかなと思ったんですよ。でも、よくなかった。そんなにボスに使えなかったんで、入れる、持っていく必要はないと思います。よし。OK。はい、いきますよ。そんなに難しくはない。とにかくちまちま倒していくだけ。よし。ああもうこういう時はね、愛のメダル欲しいなと思うよね。愛のメダルじゃない、種がね、欲しいなと思う。よし、次雲とこの毒みたいなやつ、毒の雲か、これには注意してください。いっけー、いっけー、いってこい。しゃ、では26回クリア。次です。はい、ここでパワーシェイカー取りましょう。まあ、キノコでもいいと思う。でも俺はパワーシェイカーの方をおすすめします。バジーネストと交換ですね。で、エンチャント入れましょう。トムさん、いきます。ここの階が、まあ、若干難しいかな。若干難しいので、まあ、一応注意をしてください。この水の、ね、クリーパーとこのジオマンサー、これがね結構うざいのよね。 OK、 いっけ。でもそうね、敵自体結構多いのかな、確か。 OK、まあ、パワーシーカーがうまいこと使っていければ大丈夫かな。よし、愛のメダル。はい、27回終了。ここで報酬はこれ、バーストクロスボウ取っていきましょう。まあそんなに使わないですよ、そんなに使わないけども、一応あると安心という感じです。で、ここボーンクラブを上げていきます。120まで火力が上がりますね。これが最終武器です。はい、でエンチャント、忘れず入れてください。武器、防具もうすでに完成してます。残りは、弓だけですね。大切なのは長弾です。長弾と毒の雲、この2つ入れるようにしてください。このステージでね、弓撃っとくだけで勝てますけども、まあ、矢がたくさんあるならばこの方法もいいと思います。やっぱこの長弾でね、跳ねて、でさらにそこに毒の雲が発生するとかなり強いからね。でも俺はなんだろう、矢をたくさん持ってると報酬が良くなるっていうのを信じてるんで、あんまり、矢は使いたくないんだよな。まあまあ幻かもしれないけどね。まあ多分幻ですけど。よし、行くぞ。もう少し。はい、29回クリア。いや、取らずに、もう取りません。取りに行くのもね、若干時間かかるので報酬いりません。いきましょう。毒の雲一応入れておいてください。で、まず、イリュージョナーからです。イリュージョナーにドラをつけて、オッケー、倒してあげてください。まあ、攻撃の位置まではいかないんだけども、まあ虚無を入れてこう、あ、攻撃する。虚無じゃねえな、まあ、弓を打って攻撃、弓を打って攻撃、それを 2,3 回繰り返すと、ブラインド食らう前に倒せると思いますので、やってみてください。
まあ頑張れば30分以内ですね。報酬見ます。なんだおお。いやでもエンチャー1か、黄金1だわ。2なんだ、頼むよ。あー3だけど、3だけど無謀、なかなか出ないね。はい、ということでまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。